お客だと思えばいいんじゃね。そんなこと言われても撮影とステージは違うし。さやちゃん余計に緊張しちゃってるみたい。どうしたらいいんだろう。そうだ、私たちが思いっきり変顔してみるとか。却下。明暗だと思ったのに。みんなにも心配かけちゃってる。でも緊張したらダメって思えば思うほど緊張して。さやちゃん大丈夫だよ。ほら深呼吸をして。カオルさん。はい。落ち着いたら私の手を取って。こうですか。ああいい子だ。さすがは私の姫だね。姫って。だってそうだろう。ドレスを着た姫。さしずめ私は君を守る王子といったところかな。儚い。儚い。やはり私と君がこうして手を取り合うことは運命だったようだね。シェイクスピアもこう言っている。運命とは最もふさわしい場所へとあなたの魂を運ぶのだ。え、どういう意味ですか。つまりそういうことさ。どうしたんだい、急に笑い出して。いいえ、なんでも。君の瞳に私が映っているよ。私の瞳にもきっと君の儚く美しい姿が映っているのだろうね。ああ儚い。カオルさん面白い。お、なんだかサーヤの緊張が解けたみたい。カオルさんのおかげなのかな。さっきのセリフほんとキザ。儚い、どういう意味だろう。はあ、なんだか本物の新郎新婦みたいだね。さやちゃんもカオルさんもお似合いだな。さや、カオルさん、お疲れ様です。ああ、ありがとう。私ちょっと気分転換に外の空気吸ってくるね。お姉ちゃん、ここ今度オープンする結婚式場なんだって。へえ、そういや商店街のおばちゃんたちが言ってたっけ。外観は結構凝ってるな。かっこいい。もしかして古の魔術の力が眠ってるかもしれないよ。近くで見てみようよ。お願い。いいけど、オープン前だし中で準備してるかもしれないしな。少しだけだぞ。うん、ありがとう。うわぁ、綺麗だな。中も見てみたいな。さすがにそこまでは。って